な写真ね。そろそろ家具を取り揃えないと。床にはカーペットを敷くわ。暖炉も欲しいけど危ないからやめておくの。少し丸太を置いておきましょう。私の最高傑作の靴下も飾るわ。ここには机。あとは椅子を編むだけよ。この毛糸が椅子になるの。綺麗でしょ？あら快適。そういえばなんだか暗いわね。明かりが必要よ。あら、お茶が飲みたくなったわ。